とりあえずカプセルが小さいんですね。よっと。リーフレット。立体イラストやカプセルフィギュア01。全6種1回500円なんですね。500円。メーカーさんはグッドスマイルカンパニーさん。あんまり見かけないですね。まあ、今回01ということで今後シリーズ化していくんでしょうか。ラインナップはこんな感じです。いやー。かわいい。まあ、とりあえず今回はシンプルな基本的なキャラクターが揃ってる感じでしょうか。人物で言うと3人ですね。女性と OL と男の子の3人だけ。とりあえず出たのは、なんかこの柔らかいビニールも他のメーカーさんではあんまりないんじゃないかな。体と頭。あ、ちょっと待って。あんまり回すとちぎれそう。おう。ああ、そうか、ちょっとうつむいてたんですね。そして台座がついております。まあ、とりあえず台座なしで、はい、こちら心に闇を抱えた女性です。あのヤンデレの彼女ですね。いや、いいですね、かわいい。なんか髪の毛が動く。でも取れないか。いや、このクマのできた目とこの表情、顔にかかる影がね、完全にマスクみたいになってます。このファッションがまた絶妙ですよね。この色合いとこのスカートの下に太めのズボンを履くという、まあ、やっぱ500円というだけあってすごく綺麗に作られてます。この余り毛の感じとかすごいいいですね。で、まあこれだけじゃ立たないんですね。これを使って、これ全くハマる気がしないんですけど、あ、びっくりした。折れたのかと思った。これも別パーツになってますね。ギュギュッとはめ込んで完全に固定です。はい、という感じでした。この闇を抱えた女性は当たりなんじゃないかな。次よっと、今度は OL です。この顔かわいいですね。ちょっとね、首がきつすぎです。はい、こちらお弁当を食べる OL です。いや、これかわいいな、このほっぺ。いや、こうやってね、口にいっぱい頬張っちゃうのかわいいですよね。あ、でもお弁当は全然減ってないという怪現象です。いや、 OL いいですよね。やっぱイラスト屋を代表するキャラでもあります。造形はすごくシンプルですけど、すごく綺麗にできています。はい、そして最後よっと、顔とこの変なのにつけます。はい、こちら沼にはまる男の子です。沼にはまっております。もうどういうシチュエーションだっていうね。いや、なんか沼とかこうシンプルなデザインがね、すごく可愛いです。そしてこのぐるぐるの目、なんかこの絶妙なシンプル加減がすごくいいですよね。というわけで出たのはこの3つでした。いや、今回このお弁当を食べる OL がね、めちゃくちゃ可愛いですね。この顔、ほっぺが最高です。闇を抱えた女性はね、多分当たり枠ですね。で、沼の男の子はまあ一番なくていいかなという感じ。でも3種類とも変わったやつが出ましたね。この基本の微笑む OL とやれやれな男の子、これは欲しいですね。集めたいです。まあ、ただ1回500円なんでちょっと集めづらいかなという感じはしますけど、これまた増えてくるとすごい可愛いと思うんで、まあ、第2弾すごい楽しみです。あとすごい良かったのがこのフィギュアの素材感ですね。この質感、ちょっと柔らかい感じのこのマットな質感がすごい良かったです。このシンプルなキャラクターのデザインにすごくマッチしてます。そんな感じで立体イラストやカプセルフィギュア01でした。